アーティストの諏訪彩子です。私は、食とかあと五感と目に見えない、まあ、気配とか記憶、そういうものをいかにこう体感として味わうかとか、それを通して新しい発見とか視点をもたらすっていうことを表現としてやってきます。皆さんに初めてこのソフトロボティクスをお披露目するっていう機会だと思ったので、その出会い方っていうのをデザインする必要があるなと思ったんですね。その出会い方によってその後の関係性とか未来の在り方とかっていうのが変わってくるじゃないかなと思うので、このロボットを作っている方々もまだ未来が全貌がこう見えていないぐらいすごく可能性があるっていうふうに私は受け取ったので、なんかそれをここに来て体験する人たちとソフトロボティクスベンチャーズの皆さんが一緒にこう出会うところとかつながることから始まるこう無限の可能性みたいなのを広げていけたらいいんじゃないかなというふうに感じています。